はい、プチッとこんばんはの天ヶ崎の剛直しとかね、今日が木曜日ですかね、いうところの雨だろうなと思ってね、何の準備もせずに現場に着くところでね、いわゆる濡れたいなっていうやつ今日と明日は濡れようかなぐらいで行ったら、濡れなかったっていうことでね。ですからその捨て身の気持ち、いわゆる何の準備もなくね、今日は好きなようにしてくださいっていうね、頭から、バケツでかぶりたいなっていう気持ちで行ったら、今日はセーフやったっていうね。明日もおそらく天気予報もね、当てにならねえってことはありません。あの状態ね、ということでパラパラはあるかもわからん、ぶちゃけた話ね、いうところで、まあまあまあ濡れても溶けません。はいね、今日は皆さん無事にお勤め終えられましたでしょうか。マイクね、今日はねマイクマッキー、マイクマッキー、マイクの提唱中、マイクの提唱中でね、声も出ないんですけど、今日マイクええか思ってる。兄貴のこれ涙のセレナーでやろうから、ちょっとマイクなしで生でちょっとね、久しぶりに美声をね皆さんに聞いていただきたいかな、ちょっとね。そして、立花のスナックゆうゆうの真由美さん、ママ真由美さんね、のリクエストがね、いわゆる兄貴の激愛かなクエスチョンになってましたけどね、ちゃんと分かってから言ってくださいよねそれがあの歌激愛かなっていうね、分かれへんから、まあまあやったことはございますね、やったことあるやつは受けますね、基本でございますから。やったことないやつはね、時間がかかるんですよ。ですからアナログでしょ、検索してからほら声移すから、これにね、手書き、いまだにね、まあまあ、まあ、それが味なのよね、甘強の味ね、味の素じゃない、味で、真由美さんがね、いうかこの涙のセレナーでも大好きなはずなのよね、いつもお世話になってございますけどね、ありがとうございますね、店行った時には必ず剛歌って言うてね、リクエストかかったりなんかして、そしてあと千春さんの純ね、君を忘れない、これは必ずリクエストかかるっつうね、個人的に好きなだけじゃないですかいうことね、まあまあまあ、それもありがたいことでございましてね。はい、それよりも何よりも今ちょっとタイガース今日リードされてるけどね、カープ、5点ぐらいリハインド、マジック29、今日勝てば27、まあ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 怖くはございませんね。それよりも何よりもアマチュアのマジックがなんと片手に収まる5になっちゃったっていうところでね、まあまあアマチュアの場合はいわゆるそのあれでしょ、アンチ君が入ってるから票が、だから額面通りは受け止められませんねと思ってございましてね、皆さんもそう思ってる、出なかったらマジックが5に減ってんのに明日なんて6なんていうかもわからんからね、そこはあるから。だけどそんなことは問題ではございません。501、502までいきますから全く問題はございませんね。とりあえずマジック5という数字を信じて今夜もお送りしたいかなと。めちゃり長いの、もう4分経ってるやん。レオは横で、このリーちゃんは後ろでせっせっせっせと書いてございましてね、なんとかこの月曜日に皮膚科の名医のね先生に見ていただいて、なんとか突破口を開きたいなとね、リュークが元のねふさふさの毛になるということで、ね、願いながら僕もこれ自己満で拙いギターで行きたいなと思います。リーちゃん、リーちゃんおいで、リーちゃん来て、リーちゃんおいで、リーちゃんのために行くで、ね、必ず元に戻してみせますから、リル心配せんで任
赤書でいきます。そして今日初めてアマチュアチャンネルご覧になってくださっている方につきましては、ほらこれね、せがれのユージがデザインしてくれました。よろしくお願いします。天笠剛長渕、よろしくお願いします行きます。りーちゃん行くぞ。心変わりどうしたんだね、他に好きな人できたんね、それがそのとおりして早く言ってくれないの、最初の出会いはいつも私を好きだという言葉、最後の別れはいつもごめんと一言あなたから、電話の横にあの人がいるんでしょう、こんな私にもわかるのよ、バカな女だと笑ってるんでしょう、わざとらしい会話はやめてよ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかないよ、風吹き荒れる心の中から聞こえてくるのは涙のセレナーレ、感想で切れない裏切りに私はもう疲れました、ののしり合うのは嫌だし、泣き座る女にもなれません、あなたが嫌がる若いマリキュア、こんなつけていきましょう、どうせ最後の夜になるなら窓緑に嫌われてやるわ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかないよ、風吹き荒れる心の中から聞こえてくるのは涙のセレナーレ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかないよ、泣いてなんかな、泣いてなんかないよ、風吹き荒れる心の中から聞こえてくるのは涙のセレナーレ、涙のセレナーレ、涙のセレナーレ、声なんか出るわけねえべやね、まあまあまあやっぱりほらマイクがない分ね、こうどうしてもほら声をこう張ろうとするじゃないですかね、そのあたりでかすれちゃうっつうね、まあまあ、雨が降っていた土砂降りの晩、濡れた地べたに傘を突っ立てた、しゃぐり上げた瞬間、喉をかっ切り悔しさを幾度もタバコの火で焼きた、海になりて、あれは海になりて、激しくうねり狂うほど海になりて、あれは確か俺熟の冬だった、中途半端な親切よりもっとシャンブリ行きたい、
中途半端慰めなどに振り向かず走り抜く命が好きだった。大きな話行を間違えたね、まあまあ、そのあるのそういうのね、ほらトンボね、天津雄さんに限ってはね、そういうことはもう本当に毎日のようにございましてね、おかしいな思ってん、こんな下りちゃうかったなと思ってね、まあまあまあ、それほら汗もかくやろね、いうところで今日はこの辺りでご勘弁いただいてね、だってほらシャワーしても汗かいてるからね、まあ、もっぱつ寝る前にシャワーは浴びてね寝ていこうかなんです。明日はね、兄貴からちょっと離れようかが、まゆみさんのリクエストにもね答えたいかなっつうこともございますけれどもね、あれこそキーが半端ないからね、いきなりこうバーン、バーン、この辺りからこの辺りからバーン、この辺り見えへんけど この辺りまでね飛ばさんと出ませんから、一発目がね、まあまあまあ、なんとかはいご期待に添えるような形で行きたいかなと。ってことでね、まあ、夏祭り、ね、夏祭りあれはスリーフィンガーできませんけどね、まあまあまあ夏祭り、ほら明日これでしょね、多分どうなるか分かりませんが、あかん11分になってるということで、今日は大きにありがとうございました。ロクロール明日また元気に会いましょうね。皆さんありがとうね。チャンネル登録もよろしくお願いします。頑張ろう、ロクロール、トラも頑張れ、バイバイ、いい夢見てね、よろしく。